天才ピアニストの深夜おでん。どうも、天才ピアニスト竹内です。マスミです。あのさ、昨日さ、歯に詰まる話してんか、はいはい、動物ビスケットもめっちゃ詰まんで、あー奥歯っていうか、動物ビスケットめっちゃ美味しいよな。でもさ、あの動物ビスケットさ、はい、まあ、子供の頃めっちゃ食べてたじゃないですか、うん、ほんで大人になったら食べへん、あんま食べへん、る機会なくなるやんか、うん、はい、たまに食べたらめっちゃ美味しいやん、うん、バターがな、バター強いね、バター強いね、こいつらバター好っきゃなってバター何回入れてくんねんってなんかさ、でも私最近思ってちょっと冷めてんけどさ、うん、なんか動物ビスケットもっとなんか子供の頃楽しんで食べてたやんって、あもっと一個一個の動物見て、箱の裏見て、うん、なんか今もうノールックで食っても、私見るで、ちゃんと見てる、うん、何なんか牛さんやな、例えば、うん、飼う、あそうかそうか、牛か、ペンギンえペングイン、あペンギンか、ペンギンかみたいな、なんてなんてでき、やってんの？やってるよ。ごめんほんなら、私ちょっとやめてたわ、それなんか馬っていう思いだけで食ってた、うん、よくないな。これは大人になりましたね、完全に、ね、作った側もがっかりだ、童心を忘れたらいけない、忘れたらいけない、ウィケないことだ、ウィッて。だからね、あはないね。もう突っ込みませんけども。そう、だから、うん、おっとっととかも、うん、もっとちゃんと見てたし、うん、人手が出てきたらもっと嬉しかったじゃないって。おっとっと嬉しいで、まだ。おっとっと一個一個見てる？え、ちょっと最近おっとっと自体をちょっと買うことがないっていうのが、まあ、そもそものあれやねんけど。言い訳やねん。やねんけど。食べてない、うん。覚えてます、私。一番最後に買った27歳ぐらいの時です。バリ買ってないよ。バリ買ってない。だもう味薄いからな、おっとっと。私らにとったらもう。まあな。酒を飲む人間にとっては。おっとっとは、あのさ、買ってな。うん。パッて見たら、ダイオウイカとか出てきて。え？でかいイカ。でかい？いやーってなって、シャメとったもんな。シャメとったやん。だいたいね。データホルダーに眠ってるんだ。クジラとかでしょ？そう。で、フグみたいな可愛い。はい、ぽっくりね。マンボウとか、可愛いよな。可愛い。うん。ダイオウイカって当たるよ。だから ピノでいうところのハートか星か、なんか知らんけど、星みたいな、ハッピーターンはハート、ハッピーターンハートか、うん、みたいなことでね、ダイオウイカでっかいやつ、え、それ結構な当たりじゃん。あ、うん、多分ハッピーターンの星って結構、あ、違うハートな、ピノの星って結構入ってるよな、うん、ピノの星めっちゃあるな。じゃ あれもっと減らしていいと思うんですよ、ピノさん。確か3回買ったら1回あるよな。あんねん。じゃあもっと減らそう。そう、くら寿司のビックラポンやないから。私も今それようと思ってあれは当たりすぎ。でもあれは当たらない意味ないよ。あれはでもマジで2回、2回当たらんと、うん、2人で食べに行ってて、うん、だいたいね、うん、その1回目外れ、外れ、2回目外れやったらもう3周目回されへんねん。そうやな、さらないねん、さらない。で、5枚で1回でしょ、うん、15枚ないとあかんのよ、うん、1人7皿以上絶対食べてなあかんやな、うんうんうん、7か8か、うん、でもこっちとらやっぱ茶碗蒸しとかさ、うん、他のも食べてるから、うんうん、まあまあ 1.8 ぐらいやわ、うん、だから3周回されへんねん、うん、ほらもう2回目で当たらんと。そもそもやらんでいいけどな。えこれさ絶対 やるやん、マッサン絶対やる。ほんででも出てきたら出てきたでそないな顔するやん、なんか、うん、あれやめませんか終止符打ちませんか。大人はもうビックラポンやめよう。うん、ただ私ね、うん、ビックラポンはやっぱあのくら寿司ならではのその試みですよ。試みで、うん、くら寿司に行きたいと思うところの要素の一つであると思うのよ、うん、ビックラポンを回すっていうの、うんうん、だから行ったら絶対やりたい、うん、その当たり外れはしたい。じゃあその当たったものに対してもっとリアクションせんと。ただ、うん、結構まあいらないなとかいう時もあるよ、正直。まあそうや、だってシールとかさとかちょっと知らんキャラクターとか、キャラクターとかなあんねんけど、チョロキューとか。ただそういう時は何事もなかったかのように、うん、元のように戻して、うん、カプセルも閉じて、うん、もう一回元の機械に入れてもそのまま、あかんやろそれ、多分遜色ないぐらい軽犯罪よ。え、戻さんよ、あ、じゃ戻さへんけど、戻さへんけど、いや、だからスタッフの方がね、うんうん、いやいやもう戻さへんよ、だってもう一回開けちゃってるもん、それもうボツよ。戻さへんかな、戻さへんでしょ、食べ物ちゃうのに。だってもう今時だって何が起こってるか分からへんから。そうか、そうでしょ、ペッてやってる可能性あるもんね。ペッてやってる、綺麗に蓋してる可能性あるから。あ、そうか。うん、だからちょっとやめませんかっていう提案だけ。ゴミになってる可能性が高いと。高い。それやったらもう次のお子ちゃんにっていう。
ことはできませんでしょうか。回したい回したいの。やっぱあのくら寿司の殿様みたいなのにやー歌したい。もうルーレットしたいんかいな。金魚すくいさせたい。ミルクボーイさんとかが絵の中に登場して興奮するやつ、あれはやりたい。あれ絶対やる気持ち分からへんねんな。まあまあまあ、あるよね。まあでも夫と動物ビスケットはもっと楽しんで食べるようにします。確かにな、はい、でもあの動物ビスケットと同じぐらいさ、うん、あの食べ出したら止まらへんのんでさ、うん、ピンとくるかどうか分からへんけど、うん、ビンギス分かる？ごま？うん、うん、それマッサンが言ってて見た気するな。あそう、スティック状のやつじゃん。スティック状の前も喋ったかこれ分からん。ここで喋ったかどうか分からへんけど、あのごまのやつ、うん、あれその絶妙にこれ買いたいなと思ってお菓子屋さんというか、まあそのお菓子コーナーに行くことはないんよ、うんうんうん、正直、うん、でもなんかあって食べたらめっちゃうまい。はははははで自分で買ってみたらもう止まらん味。へえ、こたことないな。セサミスティック、な正式名称わからへんな、うんうんうん、ごまスティック、うんうんうん、ビンギスや、うん、ビンギスややないかなそれがビンギスややないのよ。え、おいしいビンギスやから。そうか、それはあんまり買ってないな自分では。うん、それ止まらんねや。これは食べてほしいね。はあ、食べてもおすすめ。はいはいはい、うん、まあじゃあちょっと一回差し入れをご紹介します。ごめんなさい、差し入れ読んでないか。はい、みやとすーさんからおいしい棒。みやとすーさんありがとう。親しみづくえさんからお便り。親しみづくえさんありがとうございます。あいさんおいしい棒6本コーヒー。うん、あいさんありがとう。ひざどっとさんおいしい棒元気の玉。ひざどっとさんありがとう。コーヒー大好きさんから元気の玉3つとおいしい棒を15本。おお、コーヒー大好きさんありがとう。北の助け人さんおいしい棒2本と元気の玉2つ。北の助け人さんありがとう。ムーミーママさんからおいしい棒6本。はい、ムーミーママさんありがとう。シュガーレイさんから紫のローズ。おシュガレさんありがとうございます。 DJ の卵焼きさんからコーヒー。 DJ の卵焼きさんありがとうございます。ありがとうございますね、はい、毎日嬉しいですね。本当にありがとうございます、はい、毎日ね。本当そうそう、ちょっとね、はい、あれ間に差し入れを挟み込むスタイルを本当に思いましたけれども、ね、はい、そうなのよね。ちょっとその楽しむのを、うん、もう少しやっていった方がいいよね。やっていった方がいい。なんかな、うん、あの三色ゼリーの話しましたっけ。ひし形ゼリー、そうそうそう、ひな祭りの時に販売される、はいはい、あれもめっちゃ各自食べ方にこだわりあったはずやね、はいはい、私は半分まで、うん、あの1枚1食ずつ食べて、わかるな、で半分からは3食、うん、まとめて食べるみたいな、うん、やってたけど、今なんかいきなり3食で食べてもうてんな、うん、あーだからそれがもうほんま親とかびっくりしたもんな。昔自分が子供の時さ、うんうんうん、親とかそういうのあんまり考えずザクッて食べたりするの、なしのってなったよな。あるある、もう考えられん、うん、私あのミルクレープとか未だに一枚一枚食べたいもん。わあ、それはなんかまた話変わりそう。え、ミルクレープ剥がして食べんの？うん、いえ、あれは立ての方が美味しいんちゃうの？うん、っていうのも一理あるけど一理はあるけれども、あのでもね、その常識は分かります。一枚一枚食べたらなんかその汚らしい食べ方やなっていうのを、なんとなくそれは常識で分かるんで、よそでね、ちゃんとしたケーキ屋さんとか行ってそれはしないよ。なるほどなるほど。けど例えば買ってきて、ケーキ屋さんで買ってきて、お家で家族と食べるとか、もう自由に食べていい時な、自分だけで食べる時とかは、はいはいはい、私マジでその一枚一枚剥がして、うん、下から顔を構えてうわやりたいね。ベロで迎えに行って、お迎え、これはウェルカムクレープ。でも自分の中でのこの楽しい食べ方なんやな。そう、でもあるよな、みんな絶対その家でだけ解禁している、うん、パックンチョとかさ、うん、このベロの上に乗せて、うんうん、でベロと上顎で吸引圧でプレスして、え、わかる、パチンっていくの。ベロと上顎でこう、うん、ってこう陰圧かけて、わかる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 、だからこう唾液でさせていって、唾液でパックンチョのクッキー生地がちょっとしっとりするわけ、はいはいはい、で陰圧かけてるから、うんうん、クッて潰れて、うん、しっとりになりつつ中のチョコレートがグンって出てくる、はい、出てくるっていう、美味しいねその食べ方。そうですかいやいいと思いますよ、待ってよ、そういうのはまあありますよね。あるよな、絶対ある。そのコアラのマーチとかでもなんか結構サクサクしてる、うん、コアラのマーチ私足から行くで、足立てから、あーそっちか、うん、いやでもコアラのマーチは一箱の中で買えへん、その足から行くタイプもあるし、なんか一回真ん中でサクっていうパターンもある、それはせえへん、
出やこいつ出やこいつなんでやこいつお前ね、舐め回すパターンもある、はいはいはい、でも結構コラのマーチハードやねんな意外とな。いや思ったよりな、 なんかその見た目はサクサクっぽいのに、パックンチョとか意外とクッキー生地やからこう染み込みやすいねんけど、なんかそのパリっていう感じやもんな。水気に強いのよ。そうやねん、コラのマーチニス塗ったのな。あれあれニスで仕上げしてるからね木工ニス塗ったのな大工さんがね。ニスで最後、やってる宮大工、宮大工が、宮大工、なんで宮大工がやねん、なんで宮大工が出動してくんねん。せえへんやん忙しいねん、この獅子からね。あーそう、基本的にはか、ね、コアラのマーチもやっぱこう映画ね、かわいい、あれもちゃんと見てた昔は。もう見てないというか勝ってないな。で変わんな、まあ、なんでやろな、わざわざ変わんな、なんで変わへんなんやろな。やっぱさ、なんかああいうチョコ菓子ってめっちゃ種類あるやんか。確かに。そん中でやっぱなんか買うとこまでいかへん。別にさ、まあ、そのケータリングとかで仕事してる時に出てくるのもコアラの街ないやん。その言うとアルフォートあるやん、やチョコ菓子やったら、まあ、キットカット、あそうキットカットとか、まあ、結局そういうキャラクターもんやから、子供っぽいっていうのでなんかそうなんかな。出されへんし、でもさ結構みんな好きやんな、ちゃんとみんな好き。だからケータリングで置いてあったら絶対みんな喜ぶと思う、うん、なあのちっちゃいあの6連とかになってるやつのコアラとかやったらな、あるな、ええかもしらんけど。法事の時に子供に配るタイプの、はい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 、うん、あれはいいよね。いいわ。そうやな。だからあのグミとかもさ、あの顔の感じのグミ、アンパンマングミとかやったら、はいはい、鼻からこう、わかる、前歯でな、そう前歯でも鼻から食べてよ、わかるわ、まあ、立体部分をなくしてから食べたりとか、一回舐めてなくならへんかなと思ってめっちゃ舐めるけど無理よなグミ結局。あグミそれ実験したことないわ、無理やった、結構な滑らかな感じまでいくねんけど。あ、おやすみなさいチャンネル登録ってした方がいいもんね。うん、私やったら登録するかな。私もすんのよ。登録してみたらどう？どう？